滅ばぬ先の杖というように事前に準備しておけば混乱を招くことはありません。いたします。刀は技を支え、匠は宝を有す。ご指導ありがとうございます。あなたのおかげで私は自分の能力への理解をより深めることができました。匠は宝を有す。ますます余裕を感じられるようになりました。シャブ業の事務を片付ける傍ら、新しいことにも挑戦できるほどです。さっ、刀は技を支え、匠は宝を有す。時はなす、かく下鴨と思えども、世のことなれば、とどみかねつも。申し訳ございません。喜ばしいと思うべきこの時に、こんなに悲しい歌を思い出してしまいました。あなたと過ごす時間があまりにも心地よく、失うのが怖いと感じてしまったのです。本当に失態ですね。刀は技を支え、匠は宝を有す。刀は技を支え、匠は宝を有す。
よろしくお願いいたします。刀は技を支え、匠は宝を有す。
ふっ。
きましょう。